おじゃるやん。おじゃる丸。まったりまったりまったりな。急がず。キーコひよこじゃないっぴー。やい、おじゃる丸。今日こそ尺を返してもらうよ。ピー。ややこーにめら。ね。おじゃる丸くん。やや、これは臼井幸男28歳独身様。よく考えたら28歳独身とか言わなくていいじゃんね。ひどくないか？そっとしとけよ。そっとしといてやれよ。